カインジ湖国立公園は、ナイジェリアのナイジャ州とクーワラ州にまたがって広がる国立公園。ナイジェリア最大の野生動物保護区であり、総面積はおよそ5340.82平方キロメートルに及ぶ。公園内には、ニジェール川をせき止めた水力発電用の人造湖で、巨老が禁じられているカインジ湖、その西側に位置するボルグ野生動物保護区。 南東側の津車野生動物保護区の3地区がある。カインジコ国立公園は、ナイジェリアの首都アブジャから陸路で6時間ほどの場所にあり、ナイジェリアを代表する観光地の一つとなっている。既存の2つの野生動物保護区を統合する手続きが1976年から始まって開設され、1979年に法的裏付けが与えられ、その後、根拠法は、 数回の海底を経ている。野生動物保護区には、カバ、ハイエナ、イボイの獅子など多様な野生動物がいる。ゾウの群れは、近坊に、ナイジェリア空軍の訓練用滑走路が設けられて、以降、騒音を避けてよそへ移り、現れることが少なくなったという。ナイジェリア政府は、1980年に、カインジコ国立公園の世界遺産への登録を申請したが、登録は認められず、 その後は暫定リスト入りのままとなっている。ありがとうございます。